はい、お待たせしました、日本共産党から田村智子さん、今話題の人ですね、日本共産党の参議院議員さん、日本共産党中央委員会の副委員長も務めてらっしゃいます。昨年11月8日の予算委員会で、追及した、桜を見る会、この問題がですね、大炎上しまして、今は、もっぱらこの桜の問題、皆さんから注目を浴びています。その仕掛け人としてですね、有名な、田村智子さんが今日来てくださいました、そのピンクのお召し物も桜ということなんでしょうか。巷では、あ、桜の人だっていうような、話もされますというふうに伺っています。ぜひですね、桜の見る会も含めて、今の、この憲法の問題、幅広くですね、力強いアピールをよろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。見かけました、八重桜色のコートの方もいらっしゃるんですけど、私はソムイヨシノですね。私は八重桜色のコートで、駆けつけてまいりました、ご紹介いただきました日本共産党の田村智子です。桜ばっかりやってる場合かって言われるから新型コロナの問題を話すわけではありません。でもまずこの新型肺炎の問題でから私憲法の問題も考えてみたいと思うんです。今日私たちの新聞赤旗にもですね、中国で最初にこの新型肺炎の問題をネット上で問題提起した医師がですね、亡くなられた、このことは大きく報道いたしました。でその報道はですね、結局言論の自由など批判を制限するような中国政府、これがですね、新型肺炎の蔓延を特に武漢の中で許してしまって、多くの国民の命を奪う事態になっているんじゃないのか、こうやって今批判が広がっていることを報道しているんです。この亡くなられてしまったお医者さんというのは、昨年末の時点ですでに医療仲間の皆さんのグループチャットでですね、原因不明の肺炎が今起きてるんだっていうことを議論していました。これに対して警察がデマを流していると言ってこのお医者さんを処分をして、これで一切そういう問題が議論ができないような状態がですね、作られてしまったっていうんですね。このお医者さん生前のインタビューで、健全な社会に必要なのはさまざまな声、公権力を利用して過度に干渉されることには同意できない、このことも批判的にですね、述べておられたと言います。今清華大学という中国の大学の中の教授からもですね、今の中国政府に対する批判の声が上がってきています。まず口をつぐみ真実をごまかし、その後は責任をなすりつける、このことが新型肺炎を蔓延させてしまったんだと、中国の人民の権利の制限が社会の早期警戒メカニズムを弱らせ失わせてしまったんだと、私はこの批判の声に連帯したいと思います。やっぱりですね、言論の自由を抑え込むということ、特に時の権力に対する批判の声を抑え込むということは断じて許されない。それは時に国民の命に危険さえももたらすような事態を引き起こすんだと、このことを私たち本当に強く強くですね、掴んでこの日本の国の中でも声を広げていかなければならないと思うんです。なんでこんなことをまず言ったかと言いますと、この新型肺炎の問題をなんて言うんですか、使っていよいよ憲法改正だ、やっぱり国民の権利を制限する緊急事態条項、これを憲法に書き込むことが必要なんだと、こういうことがですね、自民党の国会議員幹部から、そして日本維新の会から次から次へと今起きてるんですよ。これとんでもないことだと思うんですね。私思うんですよ、これで新型肺炎の問題でも今私たちが求めているのは正確な情報ですよね。嘘偽りのない情報を丁寧に国民に提供すること、そしていろんな緊急の事態がね、必要、なんか対処が必要な時ほどですよ、それが国会の中で丁寧に説明がされて、さまざまな疑問や疑念や
そして何か国民の権利に制限が必要なようなね、法律が必要であるならば、そのことも真摯に議論をやって、さまざまな政策を行っていく、これ、当たり前のことだと思うんです。東日本大震災の時にも、この大震災、大津波の被害っていう事態を受けて、現場で何が起きているのか、どんな対策が必要なのか、国会の中で議論されたことで、次から次へと現場が求める施策が取られた、これ私も国会の中で経験したことなんですよ。許せないですよね、自民党の幹部の方、今度の新型肺炎の問題を実験台とするんだと、こうやって憲法改正の議論を起こそうというとんでもないことですよ。私は逆に言いたいです、今のね、政府が本当にデータを包み隠さず、ちゃんと国民の中にさまざまな都合の悪いことも示していますか。一番こういう事態だから問われなければならないと思うんですね。そしてこの国の総理大臣は国民に分かるように本当の意味での丁寧な説明をさまざまな問題でやっていますか。このことが問われなければならないと思うんですね。やらなきゃいけないのは憲法改正の議論じゃないですよ。この国の政府は国民の言論の自由を保障し、都合の悪いデータの隠蔽をやらず、民主主義に沿った政治をやってるか、このことの方が今問われているのではないんでしょうか。この緊急事態条項、もう一つことだけ言いますと、私先日ですね、月曜日の日に、TBS で、BS の方でしたけど、石破茂さんと、討論を行いました。で、石破茂さんも、もう顔に何度も手を、ね、こうなんていうかな、嘆いて覆う仕草をしながらですね、自分は緊急事態条項っていうのを確かに自民党の改憲案のところに盛り込むように、自分も議論に参加してこれ必要だっていう立場なんだ、だけど今この新型肺炎の問題に悪乗りしてこんな議論が起こるのは違うと、これは憲法9条の改正とセットなんだって正直にお話しされてましたよ。軍隊を持って、そしてね、戦争のような事態が起きたときに、そのときに緊急事態という条項が必要になってくるんだ、こういうですね、正直な議論が必要だと、自民党の中からさえも異論が出てきている、今、ここまで安倍政権の下で、政府が、安倍政権に付き従う人たちがおかしくなっているっていうことが示されているんじゃないでしょうか。今桜を見る会のチラシも撒いていただいていますので、そちらの話もしたいと思うんですけどね、新型肺炎の問題も私たち国会で追及してます。追及といいましょうか、一緒にね、こういう対策が必要だっていうことを一緒に議論やっています。だけど先ほど言ったように、やっぱりですね、桜の問題を終わらせるわけにはいかないんですよ。この国の総理大臣がもはや日本語も通用しないような答弁をやっている、募っているが募集をしていないとかですね、私が安倍総理がやった、桜を見る会の前夜祭というパーティーはですね、安倍晋三後援会の主催ではあるが契約はホテルとしていないとかですね、もはやその何の説明をしているのかわからないと、こんな嘘や偽りや自分への批判を封じ込めるというやり方は今こそ許してはダメで、こんな総理大臣には一日も早く退陣をしていただいて、まともな政策の議論ができる政権を作っていかなければならないと、このことをですね、本当に皆さんに訴えざるを得ないんです。これまで安倍総理がやっと出席した予算委員会の中で、この質疑を見てみれば、もう皆さんよく分かったと思います。桜を見る会というのは何だったのか。安倍総理が自らの支援者を増やしたい。こうやって招待者をどんどん広げました。そして、私を応援してね。応援してくれる方にはっていうことで、私たちの税金でおもてなしをしてしまった。このことももはや隠しようがない事実ではありませんか。それなのに
私は招待者の最終的な取りまとめには関与していない。関係ないですよ。安倍事務所が参加申し込み書を配っちゃったらもう私物化ですよ。安倍事務所に参加を申し込んで、いやいやあなたは、結果ですね、招待することはできませんでした、こんなの官僚の一判断でできるはずがないじゃありませんか。総理の事務所ですよ。総理の事務所に申し込んだ人が自分が行かれると思ったのに招待状が届かない、そんなことをですね、総理に何の相談もせず、安倍事務所が預かり知らないところで選別がなされるなんてありえない話なんですよ。もう安倍事務所に参加申し込みしたらみんな招待状を受け取ってた、まあお断りしたケースがあるって言いますけど、それは相当やばい人まで安倍事務所は名前を書いていたってことの証明じゃありませんか。つまりは功労功績なんか何の関係もなかったということの証明でしかありません。皆さん、こんなね私物化をいつまで許すのか。森友学園の問題もありました、加計学園の問題もありました。だけどこれを本当にうやむやにうやむやにして終わらされてきました。終わってないですけどね。どんなに批判したところで、私は総理を辞めないよ、辞めないんだから国民の皆さん諦めてください、これが森友以来安倍総理がやり続けていることなのではないんでしょうか。これは民主主義を腐らせます。公文書は捨てて当たり前、都合の悪いものは全部捨てられたことにする。本当に日本の民主主義が目の前でガタガタと崩れていく、その様を私たちはあの11月8日の予算委員会以来本当に何度も何度も見せつけられてきているんです。これ以上民主主義を壊すわけにはいきません。日本国憲法は言っています。公務員は一部の人の奉仕者であってはならない、全体の奉仕者であるべきなんだ。そういう仕事がまともに国家公務員ができるようになるためにも、安倍総理にはお引き取りいただきて、私は野党がみんなで真っ当な政治、憲法に基づく政治をやる政府を一緒に作っていく、これをやり遂げなければならないと思います。そのためには選挙で勝たなきゃいけないんですよ。立憲野党が選挙で伸びる、そのことを一生懸命頑張っていきたいというふうに思います。今日はあの選挙での盟友でもある谷川智之さんもあのいらしていまして、あのぜひね、お医者さんでもありますので、皆さん寒さの中で体調が悪くなったらお声をかけてください。そして皆さん、あの長い時間ですから、どうぞ時々日向ぼっこをしながらこのリレートークで風邪をひかないように気をつけてやっていきましょう。何としても真っ当な政治取り戻しましょう。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。日本共産党から、今のね話題の人、桜を見る会の仕掛け人、田村智子参議院議員でした。ありがとうございました。